困難救助隊の、初代隊長の、黒田武尊です。困難救助隊っていうのは、結婚したい人が、結婚できる社会に、もうね、結婚したいのにできないっていう時代が続いてますから、もう一生結婚できずに死んでしまった人もたくさん出てると思います。そこをもっとこう、社会状況でですね、考えなきゃいけないのに、マスメディアは全然そういうことと違ったところばっかり、なんていうんですか、認知させようとしてたり、そこら辺が全くおかしいんで、こういうチャンネルが必要です。もう2021年令和3年ですね、6月も20日になりました。日曜日、午前中に1本撮り終えて、もう、午後4時を過ぎてしまいました。今日はまあ朝方雨で、あとは晴れ間も見えましたが、今曇りってことで、窓を開けると涼しい風が入ってきますけどね、思ったより暑くはない。ただちょっとやはり無風だと暑いかなっていう感じですかね。そういう一日ですけど、ちょっとですね、顔も映したいということでちょっと寝そべってますけれども、なんつうかな、あれからですね、見たのが、それから新聞をちょっと昨日今日のと見て、ちょっとダラダラしてしまって、まあ、いつも通りなんですけど、いつも通りのような時間帯になっちゃったんですが、まあ、これが私のパターンなのかという、まあ、ちょっとね、ちょっと、私、まあ、ちょっと、なんつっていいのかな、この、母校の一つなんですけどね、ちょっと、その、同窓解放みたいなのをいただきましてですね、まあ、そのちょっと刺激を受けましてですね、結構ね、あの社会的に活躍している人が いるんでね、ただこの活躍しなくても幸せにいられるっていう、そういう状況が大事だし、まあ、大谷翔平じゃないですけど、ああいうね、モテモテなのに何陰でやってんだかは分かんないですけども、いい男でね、体もでかくて、まあ、怪我もしましたけどね、でも、それでまあ打っても投げてもみたいなね、漫画みたいなことをできる人がね、いながらですね、そう、まあ、そういう人にも、まあ、人によってね、なんていうのかな、こう、結婚したくてもできない人もいるのにもかかわらず、妻子ありなのに不倫するなんてね、アホな、クソったれなね、こうぶん殴って、頬の骨を追っかいてやりっていうようなね、そんなことを言ったりする方が悪になっちゃうんですから、まあ、そんなドラマでしたね。横溝正史さんとか、森村誠一さんのね、なんか胸声ですか、なんかこのね、中高文庫版ではなんか原作が刑事違うんですけどね、ドラマじゃ牛尾刑事でしたっけ、片岡鶴太郎さんがね、翔平さんがやってたね、覚えてますか、鶴太郎さんってね、ウィキーですけど、真似の翔平さんが鶴太郎さんってやってたと思うんですけど、まあ、間違いかもしれませんが、とにかくね、そういう鶴太郎さんがね、これ2019年なんですね、まだ新しいですね、だからこの意外とね、50作目だってことで、4作目までは桐口茂さんがね、山さんでしたっけ、山さんか、ね、タラちゃん、カツオって誰が教えてくれたんですかね、ワカメとかね、あれよくわかんないですけど、桐口茂さんを引き継いで、片岡鶴太郎さんがね、やった。鶴太郎さんっていうのはね、マッチでーすっていうね、また、中森明菜を壊し、奥さんまで心配させているっていうバカなですね、おっさんがですね、マッチでーすがですね、モノマネをね、ひょうきん族なんかでやってましたね。だけどテレビ朝日のね、牛尾刑事ですか、
でも原作は宗末刑事、宗井って読むんですか、なんだかね、あの奥さんと子供をね、この恨んだ人間に殺されてしまった方の、うん、原作なのに、なぜか違うね、愛妻家の刑事の方にね行ってしまったと。子供のいない愛妻家の刑事ですけどね、その愛妻がね、あの2019年、岡井久美子さんですからね。岡井久美子さんもね、まさかそれから亡くなっちゃうと思わなかったっていうね。ああ2019年の1月くらいに放映されてますが、1月か2月に、1月 か本当にね、亡くなる1年前くらいの、本当にね、岡井久美子さんってとても、あと持病があったとも思えない感じでね、やって奥さんが役でね出てましたけどね、そんなのもありますけど、うん、あの荒野って書いて、あれですか、どう読むんだ、荒野の照明っていうね、執着劇シリーズなんですけど、照明シリーズみたいな、ね、何が何だかもうこんがらがっちゃって分かんないですけども、200も300もね書いてるとね、すごいですよね、本当に作家の人たちのね、この作品数の多い人はね、あの人なんか逆ですよね、あの人なんかね、忘れました、それで、なんていうのかな、まあ、非常にね、スリムになった、本当に20代の頃のマッチでーすの、あの鶴太郎さんとは違ってですね、非常にこのシャープな、ヨガをやってね、あんまり食べないというね、その鶴太郎さんがね、牛尾刑事でしたっけ、やったんですけど、あと高島礼子さんが捜査2課のね、あの経済分野のね、あの刑事にこう一緒に捜査するってね、高島礼子さんもね、なんか、プライベートのね、まあ、なかなかこの、原秀子さんも出てましたね、それでまあそうなんですけどね、まあ同族会社がね、このので結局この新社長にした息子がですね、何ですか、こう背任じゃなくて、こうなんかこう会社の金をこう私的に使っちゃってたとね、すごい金額でした、20億とか言ってましたからね、そのなんか、それでそれは悪いんですけども、でそれでまあなんだか、殺人事件が他に起きちゃうってなんですけど、まあ偶然殺されちゃったり、あとそうですね、その新社長を目指した、このね、菅原大吉さんでしたっけ、これ奥さんがピンクの電話のね、こうまんまりゅうほうの人なんですね、誰っつったかな、あの人なんかあれじゃないですか、こうね、今の渡辺直美とかね、その前のこのバスガイド役やったね、誰だっけね、忘れてたんですけど、つながるね、系譜のかなり早い方じゃないですか、もっと早い人いましたけどね、あの人なんかね、ピンクの電話のね、まんまるい人なんかは、ね、繰り返しちゃいますけど、渡辺直美みたいなね、茨城出身の石岡のね、このなんだかわかんないですけど、こうね、今アメリカに行って、同じ茨城のね、上層の方のなんか誰でしたっけ、又吉のね、もう一人のなんかこう、芥川賞作家の又吉のもう一人の方の茨城県のね、だからね、貴乃花のおかみさん、お母さんもね、分かんなくなっちゃったんですけど、まあよく分かんないですけど、とにかくね、分かったらこんなにやってませんよ、私も本当にね、やってませんよ、分かってるような人間だったら。それでね、まあ、まあ、っていうのかね、その男がね、このね、このなんか、こう出向っていうか、させられちゃったぐらいのね、勢いの男が、結局ね、それもね、違う後の話で、それはこのなんていうんですかね、それが、なんだかこうそういうことなんですけど、そのところが
その会社から5000万ウォンをですね、また別の話で、こう脅迫してこう、奪おうとしたけれども、その女の妹がその新社長になりたいっていうのに愛人妻子がいるのに、そういうやつがバカなんですよ、そういうのがこう、だからとんでもないですよ本当に。 もっと思ったよりとんでもないですから、バカですから。そういうのにで 殺されちゃって、うん、だそういう面ではね、そういうのがねいるわけですね、これね、うん、だからね、うん、でも何だったんですかね、このなんか31歳差でね、うん、せっかくなんですか、この声優の山寺宏一さんがね、これ略奪婚でないならいいんですけど、離婚してから出会ってこうならいいんですけどね、なんか最初2歳差だったのが17歳差になって、次31歳差の奥さんをもらったとね。私ね、あの実際ね、その岡田ロビン翔子さんと水曜ベイラインで、あのベイ FM のね、あの山寺さんがなんか、離婚になっちゃったんですかね、そんで非常に嘆き悲しんでるのを実際に聞いたんですよ、あのラジオで。だけど略奪婚じゃないとは思うんですけどね、うん、そう信じるしかないですから、これ本人にインタビューなんかできませんから、まあ、そんな労力もかけたくもないですけども、うん、まあ、かける能力もないですけどね、うん、わざわざそんなのにね行って、これ新型コロナ蔓延の中でこのね、アメリカ人みたいにこう、ワクチン接種終わってるからっつってこうマスク取って大谷万歳とかね、1万人2万人でやってるようなね、やっぱりアメリカ強いですよ、一番死者を出してるとね、中国発祥のね、でなんだかイギリス株とかインド株とかね、みんなこう政治絡みみたいなね、ブラジル株とかね、なんか新進気鋭とかね、あとね古き古豪とかね、そんなところばっかりウイルスがこうさまよってるってわけが分かんないですけどね、中国発でね、でまあお、これまたこれなんですよ、あでも誰も、うん、こういう人は出なくていいんです、あの多分この詐欺電話ですから、あとなんかね、あの脅迫電話とかね、うん、だから出なくていいんです、こういうのね、うん、こうやってね邪魔が入るんですよ人生に、私の人生には、ほんと全てふざけんなっつうんですよこれね、ほんとにもう、なんでしょう、は入っちゃうじゃないですかねこれ、ほらね、ほらねこれね、押し売りじゃないですかこれね、でしょうがないんでね、こう本当にね、母親もちょっと農作業から帰ってきて、あの愚痴ってますけど、本当にね電話っつうのはね、ある種なんつうですかこれ、あの脅迫的なツールですよね、だから電話っつうのはやっぱりこうだんだん廃れていくんじゃないですか、だんだんこうテレパシーになっていくと思います。あのね、まあ、デイブ・スペクターさんもねすごくいろんな、うん、日本人以上のツイートをしてますけどね、それでまあこの5000万円を送り返したんですね、この、警察たちにね、で戻しちゃうわけですけど、うん、その某企業のね、長男が背任しちゃってね、うん、で、あそうか、それでね、そのなんつうんですか、の総会ですか、この会社のね、そんで役員たちがみんなこう反対しちゃって、それはそうですよね、親がこう息子溺愛しちゃって、息子が20億もこうね、なんつうんですか、こう会社のお金使っちゃってたら、そりゃ役人たちがもうみんな反対しますけどね、表向き見てたらみんな悪い人たちが悪いように思っちゃいますけど、よく考えてみたら当然の話でね、そんなドラマだったんですけど、うん、ところがね、その、なんだろうな、変な妻子もあるのに、その新社長を目指した人が愛人絡みでこう取られたか見られたかみたいで、その愛人もろともね、その発見者もただ言っただけなのに、通りがかっただけなのに、で2人殺しただったね、そのね、それがだから奥さんがね、実際はピンクの電話ので実際は菅原大樹さんっていう俳優さんですよね、うん、その役柄の人が殺しちゃったんです、うん、で今日茨城新聞見てたら、なんか伊藤野枝と大杉栄と、なんかね、その なんですか、退却事件じゃなくて、なんだか分かんないですけどね、なんかこう、無政府主義のがなんとかで、ね、殺されちゃった2人の人で、で瀬戸内寂聴の坊さんがね、なん
か書いたんでしょ、あれ小説で、ね、伊藤の海とかそういう、そういうのをこうね、なんかヒーロー誌とかヒロイン誌するカリスマ AV とかいうような、そんなバカなね、アホっとしかね、狂ったって言うんですけど、だから、そういう私のように正しいことをこう訴えたい人に限って言葉を、なんですか、こう NG 用語とか、なんつったかな、放送禁止用語とか言って壊されるわけですよ、うん、そこが、悪者たちの、手ですね。だからこの自分の都合のいい言葉ばっかり、こう枕営業とか援助交際とかパパ活とか言ってくわけですよ。で、都合の悪い言葉は、なんですか、暴力的だからとか言ってカットされちゃうっていう、この偽善に同時代的に気づかなきゃダメですね。同じ時代の人は分かんなくなっちゃう、もう洗脳されてますから、だからそこら辺をね、洗脳されない頭が鈍感な私のような人間がこうやって印残しておかないとダメなんですね。だから騙されちゃうんですよ、この SNS も。悪者がこう、このね、黒田がこう変なこと言ってるよとか言ったら、こうよく考えもしないで、こう YouTube さんは大丈夫だと思います。判定の人がしっかりしてますから。だけどこう他のところがね、こう全部削除ですっていう、こうこの記事は削除されましたとかやられちゃうわけですけど、本当の本当は私じゃなく削除を要求した人が悪者なんですよ、偽善者なんですよ。で、偽善者っていうのは嘘つきますから。だからね、バキビキとかね、キノコの頭のね、なんかね、なんとだらけみたいな、よくわかんないですけど、この出なくなっちゃったですね、ドラム叩いてる女の人もね、残念でしたね、あの組に入ってたからね、だから、なんかこうね、なんかまあどうでも、まあね、なんだかわかんないですけども、ので、小林亜星さんもね、なんかこう、作曲家でありながら、寺内勘太郎一家とかね、時間ですよですか、出なかったのか、なんか、西条秀樹ぶっ飛ばしちゃってね、こう、あっちの方まで飛んでっちゃってね、骨折しちゃったとかね、西条さんもね、先に行っちゃいましたけ、ね、ど、まあ、小林さんもね、なんか、スケベだったような、どっかで話聞いたんですけど、本当か嘘かわかんないんですけど、スケベだったらデブですね、あの人もね。でも、82、3くらい、生きたんですからね、元に生きたのか、88か、ね、デブでも長寿ですから、だからすごい人だったんですよ、エネルギーの、うん、普通だったらね、こうなんかこうね、なんかこう政治妙になっちゃうようなね、はあ、まあ、まあでもな、うん、だからそういう伊藤野枝とか辻なんとかって人が旦那だったのに、子供もできたのに、その大杉栄っつやっぱりね、変な人だったんでしょうね、まあ、何やった人かわかんないですけど、でまあ殺されちゃうぐらいですから、この2人でね、こう埋められちゃったかわかんないですけど、そういう殺人事件のこの、うん、なんかこう なんだかわかんないですけど、なんかとにかくね、そういうフリーセックス、自由恋愛とか言って、そのこのなんていうんですか、こう人を奪ったり、こう自分のこのモテるからってこうなんですか、こう人から奪うってしまうっていう、だから結局不倫野郎だったわけで、それをなんかこうね、あれも同じでしょ、なんないですか、ボーボワルとサルトルでしたっけ、なんつうか、こう口でね、うまくこうすり替えちゃうんですよ、悪いこと、大丈夫なように。だから離婚弁護士みたいなもんですよね、うん、まあ、今の日本の放送みたいなもん でアメリカみたいなもんで、イエス様をね信じてたら離婚なんか不倫なんかするわけないんですけど、そこがね、こう自由とか多様化させたパッパラパーなね悪人たちの仕業なんでしょうね。本当にね、もう本当にだからもう本当に、こうそんで悪者はね、本当にこの31歳でね、山寺さんとこう岡田ロビン翔子はいいと思いますけどね、略奪でないのを祈りながら。だけどなんでその31歳差っていうのが、この横浜のね、なんかこう25歳くらいのなんかパブかなんかの経営者の女の人の、ね、美人ですよね、その人をこうしつこくつけまってストーカーですよね、その
56歳でちょうど31歳差でこう刺しちゃって殺しちゃったっていうのは本当にこんな身勝手なことはないですよこれね。でこの前の別のねこのなんか大宮埼玉ですかこの、店員さん助かってよかったですけどね、30時間も一緒にこう2畳くらいのところでね鍵かけたところでナイフ持ってってこう精神状態いらんないですよこれで本当に、ね、こう怖いとこでこれねちょっとリハビリが必要ですよ心のね本当に。なんでそんなことしちゃうんだろう、それも20くらい違いのね40の男だそうですけど、その前にはなんかこう30万円ぐらい奪ってるのと指紋が一致したそうですね、4日前にこの横浜でこの今最新ニュースですけど、その前にねなんかこう19歳の男がね今も逮捕されましたけど、その風俗嬢を刺しちゃってね70箇所も刺しちゃったとか言ってます。本当にこれどっちがこうドラマかあれか分からなくなっちゃってきますね。まさにこうなんていうんですかこう、なんていうんですかね、こうあれですよバーチャルリアリティ VR になっちゃうんですけど、どうしちゃったんですかねこれね。そういうのが社会がやっぱり新型コロナウイルスで何十万人何百万人と死んじゃってるのにで蔓延しちゃってるっていうのに、世界中から集めようっていうね東京オリンピックのねこの偽善をね、だからそういうのはやっぱりその会社を良くするために、まあ、背任なんていうんですかねもう20億も使っちゃった息子をこう追い出すのは当たり前っていうか当たり前なんでしょうけど、だからってこう私は正しい会社にするために、頑張ってきたんですって言ったって人殺し2人殺しちゃっといてね頑張ってきたもないだろうっていうね、そういうちょっと勘違いをしちゃいけません。やってはいけないことはあるんですよ悔しくても、まあだけど法が間違ってる今の日本みたいな国もありますしね、どうしたらいいんですかね。でも軍事国家にね束縛されるよりはマシですからね。ただこんな国だってねこうやって言えた後どうなるか分かんないですけど、とにかく、こう YouTube さんだったらまあねこう維持していただいて これをね削除されずにね、削除してくるような人間の方がなんかの魂胆があるんですよ。日本をスケベの国にしようとかね。でも東京オリンピックがこう抑制されてね新型コロナウイルスで、まあ、悲劇ですけど、そういうだから風俗嬢なんか日本の援助交際女とかそういう女たちは助かってると思いますよ。もしもあれですから世界中の人がね来ちゃってこう世界中の性病をねこう日本の女たちのね持ってるウイルスか菌か化学反応でねこうなんだか分かんないですけどこうね、こう変異株になっちゃったら大変でしたから、そういう面ではね、本当にこう、中国がいいのか悪いのか、一体何がいいのか悪いのかと、とにかくねそんな中で、大事なのはだから結局ね捕まっちゃうわけですよ。実生活ではねピンクの電話のねこの丸い人とね幸せに暮らしてる菅原大臣に捕まっちゃったわけですね、でその何だね、でもねひどいですね。やっぱりね今の朝ドラがね何ですよ常松ゆりとかですよね、これ浅見俊介じゃないよ浅見光彦シリーズでは TBS がせっかく、まあ、TBS もまあ性的にとんでもない鶴見慎吾にこうね孕ませちゃう何だっけ14歳の母シリーズ13歳でしたっけ、まあ、そういうのをねこうねあと金曜日の妻たちっていうのは最低のドラマですけど、不倫ドラマを、だからマディソン軍の橋とかねあんなのももうあれ一作でダメじゃないですか。ダメなんですよ本当に。ああいうイカ様はね。あと渡辺淳さんもね死んじまいましたけどね。このね本当に何でしょうかね一平の雪は。でも渡辺淳さんはねやっぱりまだね心が残ってたかそういう不倫相手は両方とも心中させましたからね。
もうみんな殺し回ってますからね、不倫したような人間はね、まともな作家だったら。うん、だから結局のところね、だからモネもね、黒木薫でしたっけ、ピーとか言ってね、笛吹かせたりね、清原さやにね、うん、清原翔はどうなっちゃったの、 あっちの方が心配でしょ、私ね、うん、そういうなんか、だから足立とか足立海もね、同情するなら金をくれなんつってチピーくれになっちゃってね、1本も2本もねくれになっちゃって、アホでした、あの人もね。でなんか、なんかで、だから成長しないんでしょうね、あの人もね。なんか、なんか、でもああいう人はね、まあどうでもいいんですけど、足立なんでしたっけ、ユリでしたっけ、ユミでしたっけ、ユミか、足立ユリがアダルトビデオ上か、うん、足立山って何ですか、あの福島県ですか、あのね、うん、まあよあの、うん、足立ヶ原、あのとにかくね、うん、なんか阪急に足立つアンダースローの人がいました。山田ですか、なんだか分かんなくなっちゃったっすね。うん、だからそのでなんかその脚本家の女が足立で、その人がどんな人か知らないですけど、なんかこうなんか ゲイの西村と内藤聖陽、うちの聖陽、あれがゲイで食事作ったというね、ジェンダーがわけの分かんなくなっちゃうね。うん、そんなのに結婚したい人は異性愛者なのに、こうだから援助交際とか枕営業とか特会引っかいしてるような、で地位と金ばっかり欲しい女ばっかり、製造しちゃったから、日本のバカなね、文部科学省と厚生労働省の教育が、うん、で経済産業省とかの、うん、洗脳がね、だからよくわかんないですけど、そういう分かんないのに俺を責めるなって言うんですよ、そういうことなので、もう本当にね、ひどいことになっちゃったんです。それを直すためには一人の男性と一人の女性がこう真面目に、こう不倫なんかしないで、当たり前なんですけど、当たり前のことなんですよ、不倫なんか、不倫っていうのは変態なんですから、異常なんですから、狂ってるんですから。だから一人の男と一人の女が愛し合ったら、もう生涯愛し合って子供を産み育てて、それこそが日本、引いては世界、引いては人類、宇宙、すべてを素晴らしく美しくさせるっていうことなんです。それが狂っちゃったところをこう直そうとする気づきのために、小説もドラマも映画もすべてあるのに、その悪く変態な方になっちゃおうとするアホな人たちが洗脳されちゃうから間違っちゃうんですね。そこをどうにかしなきゃダメなんですね。だからそれが今までの誰にもできないからおかしな世界になっちゃって、少子化で不倫離婚社会になっちゃって、援助交際、枕営業、アダルトビデオ女優、ね、そういう女の子がね、お菓子屋さんとかね、花屋さんとかね、そういう、一番いいのは主婦ですよ、あの奥さんになりたいっていうね、そういう夢を持てばいいのに、援助交際女になれたから、そういう風俗嬢になりたいとかいう女ばかりになっちゃったので、まあ男が育てちゃったんですけどね、うん、ジェンダー平等なんつうのは人間が考えたことですから、うん、まあ自然はね、男と女って優性生殖を考えましたから、まあとにかくね、今の時代じゃ私が悪者になりますけど、私はそういう本当の悪にね、うん。